はい、どうも、おもちゃんねるんです。さあ、今回はね、こちら見ていきたいと思います。はい、26年ぶりにトミカの世界に解禁されたフェラーリなんですが、トミカタウンでもフェラーリショールームとしてね、登場しました。いやー、これもまたね、素晴らしい感じがしますよね。一緒に発売されたね、このフェラーリたちがとてもよく似合いそうです。さあ、では早速ね、どんなものか見ていきましょう。まずね、パッケージの方ざっといきますね。正面こんな感じです。組めるね、レイアウトは基本レイアウトがね、ここに載ってますが、側面にね、他のね、レイアウト例も書いてますね。3タイプあって、モーターショー展示ブースタイプに正面に映ってる基本レイアウトで、もう一つが横長店舗タイプですね。どのタイプもとてもね、素敵にね、フェラーリが飾れそうなレイアウトになってます。で、組み替えて遊べるっていうことは、こちらね、もちろんビルドシティシリーズにね、互換性があって、まあこのね、フェラーリショールームのね、横にセブンイレブン作ったりとかね、スシロー作ったりとかね、まあバランスがちょっとおかしくなっちゃうんですが、そんなこともね、できるようになってますね。で、ギミック的にはね、ここに書いてますね。はい、展示コーナーがあって、この中がダイヤルを回すとトミカがね、回るようになってます。あとね、正面のパネルを上げてレバーを倒すとトミカが発射しますね。まあ、この辺りのギミックはね、以前に発売されたね、ビルドシティのオートバックスによく似てるんではないかと、そんな感じですね。で、箱の他の面、こちらはレイアウト例だったり、あと背面ですね。はい、こちらにはね、レイアウト例だったりギミックの説明、あとはね、今回のセット内容が書いてあります。さあ、それではね、フェラーリをどんな感じにね、飾るのか、ね、非常に気になるところですが、早速ね、中を開けていろいろとね、作っていきたいと思います。まず中身の方は、じゃんと、はい、こんな感じですね。まず大きな袋と、あとはパーツ類がね、こちらに入ってます。で、まずは袋の中を出しておくと、はい、こちらね、福袋の紙に、あとは、お、いいですね、こんなね、シールシートが1枚入ってます。番号は1番から5番まで打ってますね。フェラーリのマークがあって、オートサービスという文字、あとこれはサーキットですかね。すごく素敵なシールがたっぷりです。で、あとは2つ折りのタイプの説明書が1枚入ってますね。で、続いて箱に入っているパーツ関係ですが、はい、まずこちらがメインかな。これがね、ショールームボックスになります。さあ、どんな感じでしょうか。はい、このようなパーツですね。奥にはね、ちょっと本が陳列してあって、右側にはモニターがあります。で、ダイヤルがね、表に2つついてて、中がね、それに合わせて回る回転テーブルになってます。回してみるとね、はい、こんな感じで回りますね。で、このね、ボックスの周り、背面以外はクリアーパーツになってますね。で、ここの部分は開けれて、トミカがね、入れれるようになってます。で、次にこれが、はい、これはね、透明ハーフボックスです。はい、こんな感じのものが2つ入ってますね。で、さらにその下が、こちらは細かいパーツですね。スロープとかが入ってるっぽいですね。上から順に、これがね、まず真っ赤な格子壁ですね。色はフェラーリに合わせて真っ赤です。で、こちらが壁スロープですね。その名前の通り、立ててね、使うと壁になって、で、横向けて使うとスロープにもなります。で、次にこちらが看板ですね。今は何も書いてませんが、後でね、シールを貼ります。で、こちらが看板スロープですね。2つ入ってます。で、あとはプレート関係ですかね。順番に2分の1のプレートが1枚、あと2枚ですね、ぴょこっと。で、標準サイズのプレートが1枚と、あとね、大プレートが1枚。で、この棒のようなものがルーフ看板ですね。かなり大きなパーツになってますね。で、それ以外は、あ、もうこれでパーツは以上ですね。これは緩衝材の段ボールです。はい、これで全てのパーツ出し終わりましたが、ちょっと予想してたよりかなり少なめになってますね。さあ、これで本当にね、立派なね、フェラーリショールームできるんでしょうか。さあ、ではまずはね、シールの方貼ってからね、レイアウトの方ね、組んでいきましょう。さあ、ではね、貴重なね、フェラーリシールです。綺麗にね、貼っていきたいと思います。まずはこちらのルーフ看板のパーツに1番を貼ります。一応ね、向きだけは間違えないようにしましょう。まず1番をこのね、左のあたり、まあ大体でいいとは思うんですが、水平の位置関係とか結構綺麗にこう合わせたいところですね。はい、こんな感じでいいんでしょうか。
で番号飛んで続いてね3番のこのオートサービスのシールですね。こちらもよいしょと慎重に破れないように剥がして、はい、これもねルーフ看板ですが、まあ大体の位置でいいと思うんですけども、綺麗にね見える位置にバランスよくね貼ってあげましょう。はい、割れながらバッチリかと思います。で続いて2番のシール、こちらもねオートサービスと書いてありますが、このね看板のパーツですね、これも裏表ね間違えないようにこの表の面になるべくねこれは真ん中に貼りたいところです。こんな感じでペタンとまっすぐ貼ってあげると、立てて使うんで傾かないようにね気をつけましょう。で続いてこのね4番の大きなねサーキットの絵が書いてあるシールはこちらのね壁スロープのこの面に貼ります。これも裏表上下の向き間違えないようにバランスよくね貼りたいと思います。さあいけるかな、これで、はい、なんとなくバッチリでしょうか。であとね5番のシールなんですが、5番はね使用しません。もしねあのね1番のシールを貼るのをね間違えたりちょっと破れちゃったりした時はね代わりのシールになるんで大事にね取っておきましょう。さあではこれでねパーツの準備が整ったんで、まずはね3つのレイアウトのうちね基本レイアウトから作っていきたいと思います。はい、まずは大プレートと1/2プレートをこんな感じで並べます。でこのねショールームボックスをこの位置ですね向かって左側の1/2プレートと大プレートをつなぐような感じで、よいしょ、はい、設置してあげます。で手前には看板スロープをね2枚こんな感じでつけておきますね。で続いてね透明ハーフボックスですね、それをこちらに1つと、あとね向き間違えないようにね向かい合わせにしてここに装着します。で次に赤色の格子壁、これをこの位置ですねここにつけると。で普通サイズのプレートね向き間違えないように気をつけましょう。この向きにして上の部分に取り付けます。でルーフ看板をこの上の部分にこんな感じでつけて、あとはね看板パーツをこちらに、で壁スロープですねそれをここにね取り付けてあげれば、はい、まずねこれでフェラーリショールーム基本レイアウト完成しました。いやめっちゃいいじゃないですか、かっこいいですね。パーツ数少なくてちょっと出来上がるまで不安だったんですけど、いや本当あのしっかりしたものが完成しました。おお素晴らしい。ちょっとねくるっと見ておきますね。はい、後ろはこんな感じになってます。で反対の側面がこうなっていて、もう一度ね正面見ておきましょう。はい、前から見るとこんな感じ、いいですね。前の部分が駐車スペースですかね。でこのねクリアパーツの間も車両が、ね、止められるようになっていて、もちろんねこのねショールームボックスも車がね止めれるようになってます。でさらにはねここにスロープがあるんで上の部分にもねトミカね止めれるようになってますね。じゃあねちょっと言葉だけじゃあれなんで実際にねトミカの方ね止めていきましょう。まずねショールームボックス、こちらにラフェラーリ行きましょうか。ではちょっと1だけ合わせて、はい、バックで進入します。蓋を閉じてあげると、はい、こんな感じ。おー、いいですね。あー、なるほど、これは素晴らしいですね。ライトアップとかするともっとね素敵にね見えると思います。いいですね、非常にかっこいい。好きなね角度でね普段はね飾っておきたいですね。で発車ギミックもついてますね。車両を正面に合わせて、ここにレバーがあるんでこれを引いてあげると、はい、こんな感じでトミカがねこのねショールームボックスから発車するようになってます。で続いてね他のところにもトミカ置いていきますね。続いてはこのね中行きましょうか。こちらにはね初回特別仕様を入れましょう。ちょっとね難しいんですが一旦スロープを外した方が良さそうですね。でこの間にトミカをよいしょとこんな感じで展示してあげます。でスロープも一緒につけてあげると、はい、このようになりますね。お、いいね、これも素敵ですね。なんか本物の車屋さんっぽくて素敵なショールームって感じですね。後ろから見てみると、はい、こんな感じになります。いいね、眺めが本当最高ですね。素敵素敵。
でさらにねスロープを使って、じゃあこちらはねテスタロッサいきましょう。トミカプレミアムの分をね上にね上げてあげると、この部分に、はい、こちらにもねかなりの台数ねトミカね止めれると思います。まあ、ちょっとね柵とかないんで気をつけたいところですが、じゃあね発売記念仕様のテスタロッサもね横に止めてみましょう。はい、このようになります。普段ね飾らないトミカはこちらにね置いておくのもいいかもしれませんね。まあ、ただね僕はあのかなりあの見せたがりなんで、このやっぱりねテスタロッサはこの前の部分にね2台止めてあげましょう。はい、これでね基本レイアウトでもね僕なりのディスプレイができました。もうめっちゃ素敵ですね。いや本当にあのフェラーリにとても合ってますね。まあ多分この赤色がね一番ね効いてますね。あとこのフェラーリのこのロゴとかがねやっぱしっかりしてるんで、かなりねかっこよく展示することができます。いやー素敵なねトミカタウンです。さあでは続いてねレイアウトの方変えていきましょう。じゃあ一旦トミカはどけまして、よいしょ、こちらもね出してと、でこの中は外してからの方が良さそうですね。なので一回ちょっと組み替えるためにパーツ関係を外します。おっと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 、大事な初回特別なので大事に扱いたいところです。さあではちょっとバラバラですが、あ忘れてた、パーツ展開を終わりましたんで、じゃあちょっとね次に気になるこのモーターショー展示ブースタイプ行ってみましょうか。かなり広そうですよね。ではでは参ります。まずねプレートの並べ方ですが、2分の1と2分の1をこう並べて、で標準のタイプのプレートを向きを、こちらでいいのかな、平らな面がこちらですね。この向きにこんな感じで並べます。でこの3つをねつなげるようにこのルーフ看板をこちらに設置、で手前には看板スロープを2箇所ね取り付けておきます。で続いて壁スロープ、こちらが今回は壁になりますね。いやてかとんでもない僕ボケてますね。お危な、このシールこっちじゃないわ。なんかさっきの基本レイアウトの時にめっちゃ違和感感じてたんですが、やっぱちゃいますねこれごめんなさい。ちゃんとあの組み立てのところではちょっと訂正しておこうかな。何かしら字幕入れておきますね。一旦ちょっと剥がします。皆さん絶対間違えないでくださいねこれね。おー剥がれるかな、綺麗に。結構べったり貼っちゃったんで大丈夫かな。おーよかった、まだなんとかいけそうですね。ゆっくり剥がそう。だいたいこんなところに貼るわけないですよね平らだからここだと思っちゃいました。皆さんは絶対に間違えないでください。ははやってしまった。おお剥がれるかな、ペタ剥がれた、セーフ。こっちだわこちらに、はい、このようにペタンとシールは貼っておきましょうですね。大変失礼いたしましたでレイアウトの組み立てに戻ります。はい、このね壁スロープをこちらにつけますね。いやーほんと寄り道してすいません。で格子壁をここにつけて、次にクリアハーフボックスを両サイドにつけていきます。こちらと反対側のこちらの隅っこね、こっちかここか、よいしょっと。であとは大きな看板をこちらに立ててあげると、はい、これでモーターショー展示ブースタイプが完成しました。なんとこちら使いませんこれ使わないレイアウトです。メインアイテムございませんね。ただめっちゃくちゃこう広々とねスペースね使えちゃうんで、まあ、今回ね同時に発売されたフェラーリのトミカをねたくさんこんな感じでね並べて展示することができます。なので本当にこう一気にね全てのねフェラーリをね置きたい時はこのレイアウトもねありだと思いますね。まあ、結構レイアウト的にはまとまった感じでスッキリしていて嫌いではないですね。まあ、ただショールームボックスを使わないのはちょっと惜しいところですが、まあ、適当にねビルドシーンの他のプレートをねここに足してショールームボックスをつけてあげたりするとまた素敵なねレイアウトがね出来上がると思います。そのあたりはね皆さんねぜひねそれぞれ工夫してみてねやってみてください。まあ、本当あのこちら単純ながら素敵なレイアウトになっておりました。さあではね続いて3つ目いきましょう。ラスト3つ目ですが、はい、こちらですね、横長店舗タイプになります。ではね作っていきます。さあではバラバラの状態からいきますね。まずはね台プレートの横にショールームボックスをこんな感じで置きますね。で壁スロープのパーツをこちらにつけて、その横には透明ハーフボックス
ックスをつけます。でこの手前のところには看板スロープをつけておきましょう。で当面ハーフボックスもう一個忘れてましたね。この奥のところにもこんな感じでつけておくと。で続いてルーフ看板、このラインをつなげるようにですねこちらをつけていきますね。よいしょ、位置合わせはしっかりしてこんな感じです。で次に1/2プレートをここにつけて、で格子壁をこちらに、で看板パーツをここにつけてあげると、はい、これで3つ目のレイアウト、横長店舗タイプが完成しました。はい、なかなかこちらは迫力あって素敵だと思います。ちなみにねこのレイアウトではねこの2つのねプレートをね使いません。でこちらに展示する感じで言うと、まずはショールームボックスですね。はい、こちらに1台乗せて、であとは前のここのセンターのところに横向きで1台と、でもう1台はできるのかな、ここあたりに斜めとかいけそうですね。はい、こんな感じでちょっと出るから、これはまあ違うのかな、横とかの方がいいかもしれませんね。でここのねちょっと惜しいのがこのクリアボックスの中ね、まあ、展示できればいいんですけど、完全にこうくっついてね密閉されてるんで、ちょっとね中にトミカを入れることが難しいとは思います。まあ一応チャレンジをしましょうね。ちなみに入れてしまうとトミカを動かすことができないんで、よいしょ、はい、位置合わせは慎重にこけないようにしてあげると。はい、これで OK な感じなんですかね。横長店舗タイプにもトミカを飾ることがこんな感じでできました。まあ本当に横長ということあって長いです。で迫力もあってね素敵なレイアウトになってると思いますね。ぜひねこちらもねちょっとね試してみてください。まあプレートがねちょっともったいないような気もするんで、まあつなげる系のパーツがあればこちらとか、あとここにもねプレート置いて、この間はねつなぐパーツがあるんで、それらを使いまして、いろんなねトミカをこんな感じでね並べてあげると素敵だと思います。あ、意外とレッカー車もこのレイアウトに合いそうな気もしますね。まあ説明書に書いてあるねレイアウトをね3つほど紹介させていただきましたが、まあそれ以外にもね本当いろいろ楽しめると思うんでね、ぜひ皆さんにいろいろ組み替えてね楽しんでみてください。はい、ということで最後はね一番ねメインの基本レイアウトにね戻してみましたが、さあさあいかがだったでしょうか、今回のねトミカタウンのフェラーリショールーム。いや本当26年ぶりにね解禁されたねフェラーリのトミカにすごくねよく合うねショールームになってます。フェラーリのねトミカを買われた方でちょっと飾るのにねいいものないかなって思ってる方はね、ぜひねこちらもね一度試してみてください。まあちなみにねこれね店頭ではあまりね売り切れとかなかったんですが、ネットショッピングとかでは割とね値段がね高くなってたりするんで、気になる方はまずね近くのお店でね探してみてくださいね。まあ、てな感じで今回はねこの辺りにしておきたいと思います。おもチャンネルのタルでした。皆様のチャンネル登録やコメント評価どんどん待ちしておりますのでよろしくお願いいたします。あとツイッターインスタもやってますんで、そちらのフォローの方もぜひよろしくお願いいたします。では今回も最後までご覧いただきまして本当にありがとうございました。また他の動画でぜひお会いいたしましょう。ではではごきげんよう、さよなら、バイバイ。